守備もアグレッシブに攻撃的にという姿勢にちょっと変わってきたのかもしれませんね、はい、ここはロングスローでしょうか。7番のスルステインソン、おーハンドスプリングスロー、ハンドスプリングスローです。わーすごいですね。ちょっとここ最近は見ませんね。そうですよね。7番のソルステインソンです。間違いなく攻撃にシフトゆったりこうボールを回せる機会というのは日本にあったんですけども、はい、ちょっと後半はそうではないですよね。さあこちらがすごいですけどね、ハンドスプリングスローですね。5年前ぐらい、もうちょい前ですかね、もう10年以上前かもしれません ね、はい、そうですね。あとはハンドスプリングスローで来るか。7番のソルステインソン、17番の今クリアをしました増田。いや長居スタジアムのお客さんもこのハンドスプリングスローに非常に大きく沸いていますね。なかなか見ることができませんから ね、 ね、これファールスローになる確率がね高いんですけどもね、やっぱりボールをこう地面につくわけですから、はい、バランスを崩したらファールスローになってしまいますけども、ボールをついて回転するときに起き上がった瞬間に頭の後ろにきっちりとボールがかかっていないとファールスローになってしまうんですね。そうですね。そして着地も大事ですからね。あー、イワンズだ。そして井戸が入っています日本代表です。またロングスローですかね。さあまたここもロングスローになります。長いボールが入ってきてヘディング、こぼれている、シュートを打てるかアイスランド、まだボールをキープ。4番のここはヨナス、非常に正確なセットプレー蹴ることができます。さあそしてまたハンドスプリングスロー、いいボールが入ってきた。あ、取りますね。3番の今フリーアルト、これを学んだという話をしていました。まあ、今上げられたらなんか高さありますからね、はい、でまたここで高さで守んなきゃいけないですからね、はい、さあそしてハンドスプリングスロー、長いボールが入ってきた、ヘディング。再三再四この7番のソルステインソン、そして4番のヨナソン、後半の35分も過ぎました、うん、さらには選手の質を上げることになる、うん、そう遠藤は話しています。さあここも沸いてますね。長いのお客様が沸いています。さあハンドスプリングスローだが17番の増田、かなりもう投げてますからね、もうすでに10本近くハンドスプリングスローを投げています。さあスローになった。今度はゴール正面ヘディングシュート、11番のスマウラソン。確かに普通に投げるよりスピードがあるから、はい、ヘディングなんかも当てると飛びやすくなるのかな。もうなんか蹴ってるのと一緒ぐらいの、ね、弾道で飛んできますよね。スローインよりもその球のスピードが速いということでしょうね。今ちょっと足を痛めたでしょうか11番のスマウラソンです。